ドドドン、ナイティナインのオールナイトニッポン。どうもこんばんは。こんばんは。ナイティナインです。はい。今日ついに、このまあ、J-POP の歴史が変わる日です。スペシャルウィーク、未だかつてこんなにピリピリムードで始まったことはあったでしょうか。まあそうですね、変な空気ですよね。そうですね、先日ちょっとプロフェッショナルじゃないわ、情熱大陸見てましたら、桃色クローバーやら、プロデュースしてる、前山田さんっていう方の密着やってたんですけれども、その人が言ってました、日本の J-POP、世界と何が違うのかって言ったら、歌が下手な人でも日本では歌手になれる、これは日本独特の文化だ。なるほど。そんなことを言っていた、果たしてそれでいいのか。お、私今回ね、本当に来てるのかどうかも分かんないですよ。友川さんが出てくれはるっていう、情報は得てるんですけど、まだこんなに静かなスペシャルウィーク初めてです特に誰もいないんですよ。いつも通りのスタートを。そうね、ゲスト来てたらやっぱり人多いもんね。そうなんですよ。普通ね、いつも通りに始まって本当に来てくれはんのかどうかっていうのは非常に、怖いんですけども、友川さん主演のドキュメンタリー映画花々の過失っていうドキュメンタリー映画見させてもらったんですけども、もう衝撃を受けました。何がすごいかって、やっぱりみんなが言うのがやっぱ魂で歌ってると、でどこ行ってもやっぱりその友川さんとの出会いとかいろんな人が語るんですけども、ライブハウスの人やったり、なんでしょう、詩人の人やったりとかいるんですけど、みんながやっぱり友川さんの、歌を聴いた時衝撃を受けたって言うんですよ。僕も衝撃を受けたその一人なんですよ。たまたま志村けんさんのコントから YouTube でたどり着いただけなんですよ、友川さんに。YouTube というそのチューブの中での映像でしたけども、衝撃を受けたんですけども、その作品でまた友川一樹というその人にまた衝撃を受けました、そのドキュメンタリー見て。そうなんですよ、本当に魂で歌ってるんだと、友川さんのあるライブで、客席で唐揚げを食べてるお客さんがいたんですよ。はいはい、お客さんは、お客さんが唐揚げ食べながら、友川さんのライブを見ていた、友川さんどうしたかって言ったら、客席降りていって、ボコボコにしたんですよ。いやいやそれなんでか、魂の叫びやか。いやそれやけども、魂の叫びをバカにしてるやつは許さないって。めっちゃお腹空いてたんじゃないですか、お客さん。いやいや、それでも、唐揚げ食べながらっていうのはこれもうやっぱり許せなかったんじゃないですかね。で、僕は思いましたよ。今日もだからどうなるかはちょっとわからない。だから今日もドキュメントですよね、これ。いや、本当ドキュメントです。生放送で。本来ならね、歌ってもいただきたいですよ。そらね。それもどうなるかはわからないですし、本当にこの日本放送に、来られてるかも。神様が現れるのかどうかもこれわからない状態なんですよ、実際。でもびっくりでした、本当に。そうか、すごいよ。食べ物置いといたらあかんで、スタッフお菓子とかいつも置いてるやろ。あかんよあかんよ、そんな、そういうの言うとくけど、お前、メルヘン YouTube なんか見ながら今日ラジオやっとったらお前ボコボコにされるからな友川さんがここに来てんのに YouTube 見てるってそんなおかしい話ないからな。ちょうど客席ぐらいの距離やわ。距離的にも。ガーンってさ、お前そん殴られるからな。ほんまやで。いや、ほんまに。それぐらい。だからこれを、いろんなね、ミュージックシーンの方聞いてほしいんですよ、今日は。この日本のこの J-POP の行方を左右する。
そんな、そんな一日になるんじゃないかなって、思うよね。まあそうですね、ちょっと緊張感あるけどね。今日はだから FM とかもみんなもう、FM のラジオの担当の人なんかもみんな聞いてるんちゃうかな。すごいね。もう、すごいよ。うん、と思うよ。で、まあいろんなその、描かれてたわ。そのドキュメンタリーの中で、うん、競輪がすごい好きで見てはんのよ競輪を。あ、そうテレビで、うん、もうそのドキュメンタリー回ってんねんけど行け行け、うん、ほらドキュメントやからな。魂座って見てはって友川さん座って見てはったの、うん、競輪を、うん、見てんねんけどええぞ、うん、赤ペン持って、はい、行け踏め踏め踏め、うん、うわーっつってそこも魂やった。で、気持ち入ってはるからね。うん。うん、最後立ってはったもん。うん、立って、もうフレーム、画角から外れてんのよ、もう。ああ。それカメラマンも悪いよね。いや、固定やったから、カメラ。固定カメラ。あの、床に置いて、手の固定やったから、うん、もうまさか立つと思ってはれへんかったよな、うん、ディレクターさんも、うん。ディレクターさんというか、まあ、海外の人やから、あれ、監督さんがね。ああ、そうなんや。バーンと立って、踏め、うん、踏め踏めっつって。でもあかんかって全部やっぱ気持ちで気持ちやったね、ほんまに全てがやっぱりもうあの何やろ語ってること全てがもう名言やったよ。ああうんこう何やろ全てがやっぱりもう魂の叫びやったね。レコーディングもそこに描かれててんけど、うん、こう何ちゅうの立ってはれへん座って、で、フォークやから、あのギター、バーっと、地べたに座んのよ。地べたに座って、あ、そうなんや。うん。ほんでヘッドホンして、もう一回で決めるよ、つって。で、バーって弾いて、でもさ、もう魂やから、それは。うんうん、レコーディングでも。うん、ブワーッギター、ぐっさん言うてたよ、弦切れる言うて。言ってた言ってた。切れた、最後。ブリーッて言って。へぇー。ギターバーッ弾いて、弾かれへんのあるよね、うん。で、ヘッドホンガーン追ってきて。でももうそんなんももう、友川さんからしたら関係ない。ヘッドホンなんかもそもそもいらんかってん、もう。うん、そんな、誰かの指示、うん、分かれへん、その、なんや、音楽プロデューサーのかなんか知らんけど、なんか言うてはったけど、うん、もう、友川さんは、もうその、なんていうの、魂で歌いはるから、うん、もういらんねんって。あの、なんや、ドラムやなんや言うて、そんなんいらんねんって。音いらんねん。音いらんねん。もうフォーク、ギター一本あったらもう声の力がすごいから最後弦ビチン切れてそれでもバーン弾いてヘッドホンドーン前落ちてきてもうアメリカフットボール選手みたいになったのよ。ヘルメットみたいな。それでももうギター弾き続けて歌い続けて魂の叫びやから。それ一回勝負。そうやっぱ入ってるからやもんね。普通こうなったらやっぱ気になるもんね。歌っててもヘッドホンバーン降りてきたらそれ気になる。気になるけどそんなんすら入り込んでるはるから。そんなんすらもう関係ないね。うん、魂やね。すごいな。うわぜひ生で見たいです。歌っていただきたいですよ。ほんとね、あの一曲でも、はい、あの友川さんが歌っていただけるんであればね、うん、本当にあの何でしょう、魂、うん、魂をね込めてねこのスペシャルウィークお送りしたいなんて、うん、いうふうに思うよね。うん、メガネかけてる人はぜひメガネを外してください。なんでなんで魂。いや余計見えへんのよ。メガネかけてある人は視力弱いからかけてあるのね。いや弦切れるぐらいからレンズ割れるよ。それぐらいの叫びやったけど。メガネのレンズ割れんのピピって。いや俺今日ほんまにそのドキュメント見てほんまにすごかったのも、うん、いや相当インパクトあるよねそれは。すごかった。息子さんとかも出てはってんけど、へえ、やっぱ親父すごいって言ってたもん。うん、また改めて好きになったっつって。なるほど。言うてあったから。さあ、楽しみですね、今日はね。いやー、すごいよ。変わるよ、歴史。はい。さあ、今日はスペシャルウィークでございます。はい。生きてるって言ってみろ。岡村隆史発見、フォークの神様、友川一樹とは何者だ。ということで、岡村さんが見つけたフォークの神様が、ついに、生登場いたします。ついに。ね。
ついにですよ。まだ我ら本当にお会いしてません。本来ならね、ゲストの方とちょっと顔合わせるんですけども。ほんまにドキュメント見たって言っても、本当の上かしか見てないのかもわかんないですから、本当に何者だと。うん。ようなね、若いリスナーなんか特に、はい。うん。もうほんま J-POP、K-POP しか聞いてないような人たちからしたらもうわからない世界やと思う。いや、ほんまですね。いきなり来られてわかんないですよ。そう。ボッコボコされるかもしれないです、ですし、ひょっとしたら腰低い人かもしれないですし。わからない。ほんとわかんないですよ、ね。それもわから、ほんまにわからへんわ。そればっかりは。うん。うん。ボコボコにされるなら一番やで、位置的に。いやいやいや。位置的にあなた、そんなわけない。近いから。僕が見つけてきたんですよ。僕が YouTube で見つけてきたんですよ、神様を。え、せやで、それきっかけやで。そうでしょ、うん、もちろん。それで今このミュージックシーンを動かそうとしてるんですよ。え、そうそうよ。ただただ、もし怒ってたらやん。もうすぐやん、ドア開けて。俺だから、友川さんの顔色見て、ちょっと移動するよ。ちょっと怒ってはんなって。怒ることないよね。俺すごい人、神様見つけてきたって言って、俺殴られるのはおかしいと思うで。もう僕大丈夫やと思う。いや、俺も別に殴られへんやろ。笑ってはるやんとか言ってたやろ。笑ってあるように聞こえたなっていう。俺それほんまにな、一番ソングショーやってて、この魂の叫びわからんっていうのは、俺ひどいと思うで。いや、魂の叫びはわかる。うん。だから何回聞いても、なんかちょっと笑ってる風に聞こえるなって音源だけやと、ね。泣いてはんねんて。で、なまってるとか。うん。それだって、もともと、その秋田出身なんですよ。うん。うん。まあ、なまりやんね、あれは。無線上のメリークリスマス、に、うん、あれなんや出る予定やったのよ。おうおうおう。でも訛りがあるから言ってたな、うん、訛りを直してくれって大島渚さんから言われてんけど、うんうん、訛りを直せっていうことは俺に死ねっていうことと同じやって言って断りはってかっちょいよね、うん、だからもしほんまに訛りを消して、うん、デビッドボーイと共演してたらもう全然また違ってたって言ってた、うん、ああかもしれないって言ってたよ。それぐらいの人なんだから、うんうん、気をつけて。うん、気をつけていこう。気をつけていく。スタッフ含めてね。ね。小西さんもいきなりな、その場所ってわかんないですよ。セキュリティシステム。お願いしますよ。はい。お願いします。魂と魂のぶつかり合いでいこう。そうですね。今日はほんまに。あとね、リスナーの皆さんもぜひ、友川和樹さんへの質問メールを、どんどん送ってください。うん、はい。メールアドレスは nn@allnightnippon.com nn@allnightnippon.com までお願いします。はい。そして今週はプレゼントもあります、うん、まず僕が徹子の部屋でもらった黒柳徹子さんの頭に入ってた飴ちゃん、あ、ね、届く頃はもう食べれないかも。どうなんですか。もう髪が離れないぐらいね、ベタベタになってるかもしれませんけど、一つですからね、はい。そしてあとね、などとあるルートから密かにゲットした大量の友川和樹グッズ。すごいですね。これから頑張ろうっていう人はもうね、すごいですよ。今日は聞いているリスナーの皆さんにプレゼントします。プレゼントのキーワードは今日の番組のどこかで発表しますんで、キーワードを聞いてからメールで応募してください。はい。さあ、そしてこの後は番組本にまつわる重大発表もいよいよありますんで、はい、最後まで絶対に聞いてください。お願いします。お願いします。さあ、それでは始めていきましょう。ナインティナインのオールナイトニッポン。この番組は、明治、明星食品、白熊の気持ち、以上各社の協賛で、東京有楽町日本放送をキーステーションに全国36局ネットでお送りします。はい。さあ、それでは皆さん、はい、準備よろしいでしょうか。いよいよですね。緊張してください。全く初めてお会いするんで。本当に初めてです。もう、あえて、お会いしなかったのでね、本番前。さあ、それでは岡村さんが発見したフォークの神様、登場していただきましょう。スタジオへお入りください。友川和樹さんです。どうぞ。してるって言ってみろ、してるって言ってみろ、してるって言ってみろ。うわ、来られましたよ、来られましたよ。はじめまして。はじめまして。どうも。うわ、よろしくお願いします。こちらへお座りください。うわ、映画で見たまま。
す。友川和樹さんです。わ、どうも。はじめまして。あ、はじめまして。どうも。どうもです。はじめまして。はじめまして。うわ、岡村と矢部と申します。もちろん知ってます。はい。いやさあ、改めてご紹介しましょう。はい、スペシャルゲスト、フォークの神様、友川和樹さんです。はじめまして。神様ではありませんけど。いやいや。よろしくお願いします。これはちょっとびっくりです、本当に。そうですね。本当、毎週喋っていただいて、本当、コンサートにもお客さんの動きがございます。ありがとうございます。いやいや、もうそんな何をおっしゃいますやら、もう。一応人気商売ですので。いや、もうちょっとね、本当にもうビビってるんですよ。今、こうね、腰低い感じで入ってこられましたですけども。でも、こう、見た感じ、ファッションはすごく黒ずくめでね。いや、今日は特に考えてきました。あ、そうですか。え、そうです。ドキュメンタリー映画見た時と同じなのよ。あ、そうですか。まあまあ、同じ衣装ですから。同じよ。いやいや、ほとんど同じです。はい。あ、赤ペンも刺してますね、胸に。え、ああ、そう、これはもうギャンブラーですので。ギャンブラーで。はい。はい、競輪がね、お好きっていうことで、ね。そうです。競輪を主体に生きております。はい。ちょっと待ってください。もうちょっと我慢できなくて言ってしまいますけど、はい、めちゃくちゃいい人じゃないですか。いやいやいや、とんでもございません。いやいや、こっからですよ。いや、もうちょっと安心した。いや、だから、友川さん言ったでしょ？だから、はい、ライブで唐揚げ食べてるやつ、そうか、お客さん殴ったっつって。いやいや、そんなそういうことはないです。そんな、いや、ドキュメンタリーで言ってましたよ。映像に残ってたみたいですよ。いやいや、それは唐揚げだけじゃございませんから。あ、そうか、なるほど、そうですよね。他にもあるんですよね。まあ、積もり積もったもんね。そういうことですね。お怒りマイレージがね。なるほど。うわ、ドキドキした。さあ、それでは早速ね、もう今夜のスペシャル企画に行きたいと思います。題しまして、トドを殺すな、友川和樹に叫んでもらいたい、魂の叫び。トドを殺すな、トドを殺すな、俺じゃ叫んだ、トドで。あ、物いてあるから。いや、もうあかんのよ、もう、はい、もうなんかテンション上がってしまって。さあ、いや、岡村さんの方がいいと思います。いやいや、そのもう本人、今のはね、もう完全に僕の暴走ですよ。いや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 、本人が目の前にいるのに、もうこんなこと、そうですね、何者でもないです。いや、前回も俺、グッさんが歌ってくれたでしょ、はい、私の歌、私、はい、ラジオ聴きながら、はい、うまいと思いましたから。聞いててくださった。いやいや、聞きました。びっくりしました。やっぱソロだなと思いましたね。芸人としてのね、入り方が。いや、もう、今回でも友川さんご本人がね、来ていただいてるわけですから。さあ、今日はね、友川さんに叫んでもらいたい魂の叫びをたくさん送っていただきました。はい。もしね、友川さん、もし、できましたらリスナーのね。ああ、そう、言葉ですね。言葉はね、はいはい、こう、気持ちが勃起しないとダメなんですよ。いやいや、あ、なるほど。歌もそうだけど、言葉っていうのは、はい、気持ちが来ないと、ほら、声出てこないでしょ。そうですね。声っていうのは気持ちなんですよ、はい。言葉じゃないんですよ。なるほど。ちょっと理屈っぽいこと言って悪いですけど、はい、まあ、どういうやつですか。もっと私は単純な人間ですけども。ね、今言ったのは本当です。いや、わかりやすい。でも勃起する言葉があるかどうか、ね、あるかどうかですね。個人差ありますもんね。それは あるんですよ、ね、あるんですよ。人によってありますよね。これこんなんからどうですかね。この、足立区のペンネーム豚キムチからいただいたんですけども、はい、こういうまあちょっとお寿司屋さんに行ったとき、貝を残すなっていうことですか。フライング私はね、いや、これわかります。私は見ていただきました。違います。私はガリ大好きなんですよ。残す、残さないですもんね。人の残したガリも食うんですよ。はい、残しちゃダメですよ。それは隣のテーブルに残ってるガリもチャンスがあれば食べたいぐらいの。はい、じゃあ、勃起された。されましたね。今勃起しました。この一行はね、いい詩ですね。そうですか。よかった。私、前に人の詩で娘、ね、こういうのを歌にしてるんですよ。はい、タンポポの恥はダメだってばって言葉が好きで、はいはいはい、意味は知りません。知りたくもありません。ただ、その語感が良くて、ね、それも人の詩人の言葉です。はいはい、あと、こういうのもあります。はい、いっそ言葉など覚えるんじゃなかった。これは田村隆一という有名な詩人の言葉ですけど、それを一行でも歌作っています。ガリ、うんうん、を残すなもそういう一行です。残しちゃダメですね。いや、これはもう、まあ、マナとかそういうね、ふざけた言葉じゃないです。はい、精神的に、ガリに向かっていかなきゃダメです。ガリに向かっていく、気持ちの問題ですよね。
いや、わかった。はがき手に取って、友川さん。はい。頭で考えなかったんですよ。そうです、そうです。だからすぐ出たんですよね。そうです直感ですから、こういうのは。ね、ええー。ぼっきってのは直感です。そうですね。本能ですね。本能です。ね、本能です。本能です。素晴らしい。素晴らしいです。でもこれはどうなのかなぁ。いやー、すごい、今日。いや、もう歴史に残る。いや、残るね。こんなんどうですかね、横浜市のペンネーム、はい、レブル2000からいただいたんですけども、はい、これは勃起するんでしょうか。これはちょっとつまらないっていうか ねつまり、ね、説明しちゃってるからね。あ、なるほどね。これはあのつまり万引きしたって言ってみろっていうのは ね、これ私前コンサートでです ねお客さんが手を挙げてリクエストありますって言われたんですよ、はいはいはい、何ですかって言ったらその人は曲名間違ったんです。死んでみろって言ってみろ歌ってくださいって言って。ああ、それはもうげんなりですよね。それはげんなり、すぐ悩みました。悩みましたよね、だからこのだからこれはね、うん、ちょっとね万引きしたって言ってみろっていう、そうですね、ちょっとなんか気持ち入らないですね。パロディーですもんね、そんなんで、ね、あ、この下は面白いけど勃起しないな、勃起しない、俺たちみんな処女だぜっていうこれはね団体で言う言葉じゃございません。なるほど、で一人でも言う言葉じゃないでしょう。そうですね、血娘は言葉を持ちません、はい、だから血娘なんですから。なるほど、だからいいんですから、だからウブなんですから。これはじゃあどうですか。どうでしょうか。広島県の電光石火から電光石火、はい、俺だけ朝顔を変えたぜこのね意味のわからなさが素敵ね、俺だけ朝顔を枯れたぜ。ね。つまりめちゃくちゃですよ。動脈なってますよ、うん。めちゃくちゃですもん。ええ、何のメッセージなのか分かんないです。だからデタラメの極地ですね。極地。俺だけですよ。俺たちのとかじゃないもん。俺のじゃないもん。はい、俺だけ朝顔枯れたぜ。これね。これはどうでしょう。ここの中に寂しさがありますね。なるほど。ね、なんか濡れてますね。濡れてますか、はい、そうです、切ないですね。はいはい。これはどうですか、田中さん。どうでしょうか。福島県ペンネーム、はい、ネーム。いやいやいや、好き嫌いなんですよ、単純に、ね。これは無理ですね。無理ですか。一回だけやらせてくれって、これは叫べない。叫べない。これは叫ぶもんじゃないですよ。そうですよね。願うもんですか。そうそうそう、これは。これはちょっと違うね。穴掘って地面に入ってお願いするもんですよ。なるほど。これはちょっと違いますね。違いますよね。節度がなさすぎる。なるほど。でこれそれ一回だけやらせてくれはいいよ、その後に簡単符ついてるから、なるほど、びっくりマーク、これ邪魔だし、はいはいはい、邪魔だし切実さがないもの、なるほど、単なる絶叫上っ面だから、これ軽いんですね、軽いですね、軽いですね、もっと重い方がいいんですかね。いや、重いとか軽いではなくて感性ですね。練馬区ダッチローからいただきました。いわゆる綺麗な金玉じゃないとダメなんですよ。ああ、なるほど。つまり、ね、汚れたものでね、はい、一回やらせてくれって言ったら、そりゃあね、てめえをよく洗ってから来なさいってことで、よくあるじゃないですか、顔を洗って出直してこいっていうね。そういうことですよね。簡単風いらないもん。そうですね。何で簡単風入れたの、簡単風つける前に金玉洗いってことですよね。そうですね。その時間からね。こういうのいいんですか、補正。全然大丈夫です。いや、前ね、この番組聞いてたら、おちんちんの話、いいじゃん。本当にバカバカしくておかしくてね。バカバカしいんですよね。あ、いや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 、ね、あそこまでね、バカらしいといいんですよ。ありがとうございます、本当に。これは何者だろう。何者なんか、落ち度部落の人みたいなね。はい、刀狩りじゃっていう。これはもう、意味がわかんない、ね。この人、どうかな、なんかちょっと診察受けた方がいいかな。いや、ちょっとね、いや、前後が脈略がないから、いきなりですもんね。いきなりですもんね。はいはい。まあ、こんなんどうですか、はい、じゃあ、市川商店で。結構来てるし。いや、もう、結構来てますよ、叫んでほしい。こんだけ友川さん来てるんですよ。こん中からもう、叫んでいただけそうな。すごいですね。抜粋して、はい。いかがですか。来ますか。来ますか。いわゆるあの、うん、今あの話題になってるあの、うん、広島のあの県のね、うん、あの名前ネーミングみたいな売るね、うん、ネーミングあるじゃないですか、惜しいっていう、うん、あの感覚ですね。惜しいですか。いや、全部読ませてもらいますけど、はい、あのサッカーボールに座らない、これ当たり前のことだし、そうです ね僕らよう言われましたね。もう矢部さんとかも頭いくサッカーボール座って、いや本当そうですね。であのサッカーでの佐川球技っていうのは、はい、自分の子供に本をまたがせないと、またいだだけで死ぬほど怒るって、あの気持ちわかるんですよ、はい、あれは美学だから、ある種のね、うん、
うん、幻想でもあるけど美学なんですよ。当たり前のことなんですね。でサッカーボール、サッカーやってるサッカーボールに座るのは、私もバスケットボールやってたから、うん、あるいは磨くことはあっても座ることはないですよ。そうですね、怒られますもんね。そうそう、座ったらもう指詰めた方がいいっていう感じの ね、こんなもんもう、あと親友は金では買えないやつ、当たり前ですよ。当たり前ね、うん、まあ買える親友もいるかもしれないしよくわかりません、あとカニ食うとき黙るのよ、黙るよそりゃ、ねえ、そうですね、美味しいですもんね。ただね、これ、はい、スカイマークの苦情を俺に言えこの意味のわからなさ、はい、あなた何者って感じでしょ、これ何者だですね、それ本当に、スカイマークの苦情を俺に言え俺に言ってこいと、ええ、いやもう、ああで名前もちゃんと書いてあるんだ、読まなくていいんですねこれはね、大丈夫、それはあ、そうですね、はです、この人もちょっと脈絡ないな、こうまあまあいいですか、いいですか、人間ってみんなそうですよね、ツイッター読んでるとみんなそうですね、そうですね、ツイッター読んでる、そうそう、広島県電光石火からいただきました、この番組これはどうなんでしょう、これはもうある意味友川さんを否定してしまうかもわかんないですけど、いやそんなことない、大丈夫です、ね、もうとど殺してしまえほうっていうのはね、それ叫んだな、いや違うんです、はい、違うんです、これには前段がいろいろありまして、はい、あれは40年前に作った歌なんですよ、トドを殺すな、はい、あの時はトドはね、はい、あの漁師の網を破って、はい、鉄砲でみんな撃ってたんですよ、で岸壁に山ほどバーってなってるのがニュースで、まだ岡村さんとか矢部さんは生まれてないかもしれないけども、はい、そうですね、打ち上げられて、それ毎日のようにニュースだったんですよ、はい、あとは学生運動と機動隊のぶつかり合い、はい、そういう時代でしたよ、うん、であの時はトドは、ただ殺されるだけ、はい、今その後トドはすぐ缶詰でくれたり、はい、肥料になったりしたんです、それであの歌を歌わなくなったんですよ、なるほど、あの時はだから私は何の思想もない人間ですけども、はい、機動隊にも見入ったし、はい、棒で叩かれる学生にも見えたんですよ、岸壁に、ね、岸壁にこう盛り上がってるのがね、はい、だから成仏できないなと思って釣ったのが、トドを殺すなっていうの、だから今はこの間岡村さんが一生懸命話してくれた、かわいそうなトドとかわいそうな人間に歌います、はい、あれも今はトドも人間もかわいそうだと思ってません、だからね、40年経って今は、そうなんですよ、そうなんですか、そうなんですよ、時代って変わっていくんですね、そうです、そうです、だからこの番組のおかげで今ステージでもあれトドを殺すな歌ってますけど、はい、あの歌詞は言ってないんですよ、なるほど、あ、そうですか、そうなんですよ、そうなんですよ、現在はね、現在は時代が違うんで、このラジオのリスナーはやっぱりね、トドはもう殺したあかんってすごい、いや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 、私はだって長崎の駅でイルカ漁をね、はい、イルカ漁があったじゃないですか、あそこ200年も前から、はい、イルカを取って食って、はいはい、生活してます、はいはいはい、あそこに外国のほら何度か運動の人たちが来て、ね、やってるんじゃないですか、はい、彼らを殺せばいいんじゃないかって私は思ってるぐらいだから、つまりね、文化と、はい、その歴史みたいなのは大事なものなんですよ、生きていくためにね、はいはい、だから私仙台の方で猿がね溢れて、はいはい、いわゆるこう殺しちゃいけないってなってるけども、はいはい、どうしたらいいかっていう、テレビで言われた時、私は猿を殺して食べればいいって喋ったんですよ、はい、中国では昔から猿を食ってる歴史があるし、レシピをちゃんと作ってね、食えばいいんじゃないかと、はい、なるほど、でクジラだってほらどっか打ち上げるとみんなかわいそうだって言うじゃないですか、うんうん、あれも食べればいいんですよ、はいはいはい、なんで食べないで砂に埋めるんですか、うん、だからまあまあだからクジラの捕鯨話しとりますけど、捕鯨の問題あったじゃないですか、そうですね、ありますね、クジラを取っちゃいけない運動で、はいはいはい、日本のねミュージシャンがほとんど出たんですよ、もう20年も前ですけど、はい、私は断ったんですよ、なぜかクジラ肉大好きだからなんですよ、クジラどんどん取っていいと、うん、でなくなるまでね、取るわけないのよ人間は、っていう多額受けたところは私にはどっかであるの、ちゃんと節度を持ってね、そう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 いうことですよね、そうそうそう、トドに関しては今は、トドに関しては今は、いや今この叫んだのちょっと反省してますけどまあネタはがきですからね、これそうですよね、まあまあ、響きますわ、今日はもう僕も響きますよ、ただギャグに撮ってもらえるかどうかがちょっと心配ですけど、はい、寝るなよ寝るなよ、おい寝るなよ、俺たちみんなリスナーだぜ、ナインティナインのオールナイトニッポン、友川一樹でした。これはねやっぱ勃起させてないよね、友川さんを勃起させてないから今ちょっと若干テンション
下がってる魂じゃない友川さん流れちゃった電波に、うん、ね、抑え気味のね、うんうん、これちょっとでも友川さんのトークでリスナーはこれメール送ってきてくれましたよ。あ、そうですか。ペンネーム北海道気まぐれマロンティック。友川さん最高です、僕勃起しっぱなしですと。よかったね。こういう子もいるんですよ。ペンネームステイゴールド。友川さん激アツで興奮して今夜は眠れないです、ハガキの内容めった切りも魂が伝わっていますと。来ましたね、素晴らしいですよ。友川さん、こんなんどうですか。東京都ペンネームゴミを拾う、うん、はい、これちょっとあの勃起するかどうかっていうのはちょっとわからないんですけども、食に関することでしょうね。あんこは捨てるとこねえぞでもこれ完璧すぎますねこれはね、いやいや、全部ほとほぼね、いや全部食える、全部食える、おいしいおいしいおいしい、でもこの一行完璧すぎてな、余韻がないね。なるほど、面白みが。つまり余韻がないとダメで、クエスチョンマークないとダメでしょ。あ、クエスチョンマークですか。やっぱね、あの自分の目の前にあることじゃなくて、うん、後ろ斜め45度からあの差し込んでくる言葉がいいんですよ。なるほど。これ真正面から来て、そうですね、正直じゃないですか、うん。これ完璧でしょ。これだからこうほらなんかこう。これ以上もう話すことないですもん、ね、ないしもないしも、うん、ですよね。ちょっと完璧、そうそうそう、遊びがなかったですね。遊びがない、ね、遊びがない、そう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 確かに、ね、余白がないの、余白が、埋めっぱなし一行であーそうですね、ええ、そうそうそう。福島県ペンネームあどけないさんが、はい、これはどうなんですか、はい、これは分かんない、叫びなのか、引っかかった引っかかったよ。なぜここのリスナーの人は簡単文が多いんだろうな。いや魂やと思って、それね、うん、やっぱあの、うん、疑問文やっていうのを、うん、やっぱあの吐き違えてもうたんですよ。魂の叫びってもうこう、うん、なんかもうびっくりマークでドーンっていくのやつって、ディレクターも全部こうびっくりマークですよ、ね、全部びっくり、これも浅はかですよ、うちの分かってないですよ、若いディレクターも分かってない、うん、いやいや、ね、友川さん、うん、あのね、あの言葉になってないんだな、これあの吐息なんだな、うん、吐息は吐息でもね、センスのいい吐息ってあるはずなのよ、はい、私は今言えないけど、はい、このね、この彼のは、はい、福島県のあどけないさんですか、三角さん、はい、あと5分だけ寝かしてくれって、これはね絶叫できないでしょ、うん、絶叫したら起きてしまいますもんね。いや、その絶叫した彼が起きちゃうでしょう眠たいですもんね、眠たい、眠いんだから、眠たいですもん、そんなんでもう、そうそうそう、寝かしてくれ言うたと、まあ逆説なのかもしれないけどね、これはね自爆にも程がある、なるほど、うんうん、ほどがあるですよ、これは、なかなか難しいいやいや、ね、いや難しくはないのよ、難しくはないですよ、ね、もっと簡単なの、むしろあ逆にもっと簡単なの、難しく考えすぎなのかな、今無理やり理屈つけてるだけで無理なのよ、無理なのよ、これはどうですか、はい、土浦市ペンネーム黒いオルゴールからいただきましたけども、はいはい、これはもう分かんないですけど、あーこれはなしますか、ちょっとね、弁護士立てて話し合いたいね、ちょっとね。あ、ちょっと大きな話になってきました、ね。ちょっとでかいことになりましたね。つまり、ただ、ダンカーンって言ってるだけだから。はい。意味わかんないですね。わかんないですよね、ダンカーンって。そうそう、ちょっとね。びっくりマーク2つですもんね、しかも。そうそうそう。そう、こういう人に、はい、置いて余計多いんだな、びっくりマーク。次行きましょうか。人権天然のグッドファー、岡村さんこんなあるんだから、そうですね、これ1週間も連続できるでしょ、これものすごい、いけます、すごい量来るんですねこれはね、ちょっと引っ掛け、あの呼んでいただいたはちょっと引っ掛けに近いというか、どまりだな、どまりつまりね、いやいや、読ませてもらいます、トドを殺すな、トドを殺すな、トドたちみんなトドだぜっていうね、ええ、この三行目がつまらないんだな。ねえ、トドたち、うん。みんな俺だぜの方がまだ面白いし、まあ、みんな俺だぜ、うんうん。トドたちみんな何度かの方が面白いんだな。ちょっと惜しい、ね。これも広島県だね。広島県ですね。岐阜県の人だけど、ちょっと。グッドワーザーね。広島に引っ越した方がいいかもしれない。そうね、グッドワーザー。ダメ出しやからね。トドカーさん。いや、ごめんなさい。ダメ出しなんかしちゃダメですよ、ね。全然大丈夫です。あ、そうですか。すいません。トドたちみんなトドだぜ、もう一ひねり二ひねり、まあなるほどね、もう、まず、足立区豚キムチからいただきました、はい、あ、はい、さっきも豚キムチでしたね、これついてきたん、あえてあえての感じもありますけどね、
競輪場に小池栄子。いいですね。いいです。あ、ここ来ました？なんか。来ましたね。来ましたね。あの、小池栄子の横にプロレスラーいましたけどね。そのイメージが今、バーンと立ちました。いやあの、勃起しましたか。勃起したんですね。小池栄子にじゃなくて、小池栄子の横にいるだろう、あのプロレスラーの、はいはい、あの、肉体。あの焼き付いてますから、はいはい、前田明に勃起された、うん、そうあれに勃起しましたね今ね来ましたか、競輪またお好きですしねいやまあ競輪はちょっと ね心のほとんど占めておりますのでね、はい、映画出たんですね頭の中にポンとそうです映像としてね勃起だった競輪場はもうほら自分としては職場だと思ってますが、はいはい、競輪場の方は全然私は思ってませんけど、はい、私の方はほら職場だと本当ね、ヨガヨであれば競輪場に住みたいなと思ってるんですよ。テレビ見ながらでも、ね、すごかったですよね。いやいや、もう生活かかってますので。ふめって言うてましたね。そうそうそう。あれもこう、そうそうそう。ふめって言うそうそう。なんか本当ひんなりした選手とはね、ちょっと会って話しつけたい時あります。いや決して会いませんけども。その競輪選手の、あの歌なんかもあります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 何曲もありますいいですよね本当に何の反響もございませんけど好きすぎていや、ね、本当です本当ですそうなんです、ラスト1枚ですかね、はい、ほうこれは長っちょろいですかどうですかね愛知県ペンネームいや長さ関係ございません休まるかいだすればそうですそうです、ね、していただきたいですけどね本当に来るかどうかですけどね、気持ちがね岡村さん、これ本当に岡村さん選んだんですかこれ。そうです。岡村さん疑われた。僕が選びました。はい、どうなるかなと思って、はい、選んでみましたけど。なんて書いてありました。ですね、日本放送キーステーションに全国36局ネットでお送りしております。いつ99が日本放送のお抱えになったんですか。これはちょっと叫びません、ね、そうですね、これは違いますね、これちょっと違います、ね、やっぱね、今までは出色はやっぱり競輪場に小池栄子ですね。あ、これそう来ました、一番これはね、このデタラミさそうですね、一番好きなの、これが一番いいですね。いいですね。もう一度、そしたらこれ最後にドーンと行きましょうか。はい、お願いいたします。競輪場に小池栄子来た。素晴らしい。いやー、勃起してみるもんですね、これ。魂が伝わる。いや、すごい。かわいそうな矢部と、かわいそうな岡村と、かわいそうなリスナーのために歌います。99のオールナイトニッポン。友川一樹でした。勃起してないですね。今、友川さんがもう、はっきり言いましたもん。うん、言わされました。そう。友川さんから勃起してないもんね。勃起してないから。ディレクターの方がギャラやるよって言ったら、ついもう読んでました、私。はい、すいませんでした。いや、これ読んでしまいましたね。叫びじゃなかったですね、これはね。メールたくさん、友川さんちょっと来てるんで。あ、そうですか。答えてあげてください。はい。ペンネームオーシャン。友川さんのコンサートに来る客層は何歳ぐらいの人たちが多いんですか？ね、若い人が多いですね。昔来てた人はもうみんな家庭持ったり、生活に入り込んじゃうと、仕事に入り込んじゃうとなかなか自由ないでしょうから、今学生が多いんですよ。だからまあこの番組通じてもそうでしたけれども、インターネットとかツイッターとか皆さんやってて、その人たちがバーって口コミみたいな感じで今来るんですね。昔はほとんど客いなかったんです、お客さんも。ここ10年ぐらいずーっと増えてるんですよ。まあ増えてるとだって武道館じゃございませんけど、100人前後のライブハウスですが、それは良かったと思ってます。あれですか、こう地べたに座ったりしはるじゃないですか。いやいやいや、あれは映画の時、そう時だけなの、映画監督に言われて、それもギャラくれたのでそうしなさいって言ったら、お金に弱いもんですから。ギャラに勃起したんです。そうです、そうです。でも全部競輪に消えてしまうっていう、ね、まあまあそれはもう普通です。はいはい。すごいね。こんなん行こうかな。ペンネームマスタロ、岡村さんがフォークの神様と崇めていますが、友川一樹さんから見て神的存在のミュージシャンはいらっしゃいますか？神って言って、まあ私は神じゃないや。もし神だとしたら、まあ貧乏神か薬部用神、どっちかですけど、まあ昔いろいろな音楽影響を受けまして、今は歌ほとんど聞かないんですが、
若い頃ジャニス・ジョプリンとかね、ああいうのはちょっと本当震えましたね。こういう人生きてていいのかと、射殺しなくていいのかって言って、名前しか、名前聞いたことある、俺は。曲を聞いたことがある、ね。そうです、やっぱ時代違うんですよ。ね、あと、ドアーズとかね。ドアーズ。そのまま役中で死んでしまいましたけどね。ジム・モリスンとか。ジム・モリスン。ジム・モリスンとかね。やっぱとんでもないのいるんですよ。それはやっぱもう魂なんですか？いや、魂。とかなんとかじゃなくて存在がもうそうなんですね。あ、だから その人が何やってもいいみたいな。あ、その人なら、その人がもうすでに表現者みたいな感じの、もう社会とはもう全然確立してる感じの、一人だけ浮いてるから。まあジャニスはもちろんその生い立ちから含めてみんなそうでしたけれども、とにかくステージしか許されないみたいな、ステージだけはすごいみたいな。今はもう全然その、なんか音楽聴いたりとかそういうことは、今はもう毎日ジャズ聴いてます。ジャズ、ジャズかクラシックが聴くのは、言葉があるとつい聴いちゃうし、こう、はいはい、なんか反応しなきゃいけないから、ジャズだとずっと流してればいいから。なるほど。今ブルーノートっていうのはちょうど前ぐらいに発売されてて、ほうほう、今2、30枚出てるのかな、それ毎日こう聴いてますね。あ、今ちょっとわかる。僕も最近、あれなんですよ、クラシックとか、詩が入ってないやつ。はいはいはい、私もそうなんですよ。詩入ってないね、なんか、仕事行く間も、なんか歌詞が入ってたら、なんかちょっと嫌な感じになるんですよ。だピアノだけとか、はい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 、そういうのばっかり聞いてます。私はね、最初はそんな音楽もあまり聞かなかったんですが、はい、競輪行く前、気合い入れるために音楽聴くようになって、はい、で、バッハでずっと聴いてて、勝ってる時はバッハなんですけど、負けると今度ベートーベン行ったり、はい、で、ベートーベンのピアノソナタ延々聴いてて、勝ち続けるとまたそれ行ってて、はい、で、負けるとまた今度ジャズ行ったり、こういろいろ。ただ歌だとダメなんですよ。特に演歌なんか聴いた日にはね、飲みたくなっちゃってもね、ギャンブルどころじゃなくなるんですよ。歌詞聴いてしまうから。そうなんですよ。ああ。そうなんですよ。なるほどね。ここもすごかったんですよ。永遠に唾吐くって言って、はい、自分にかかってもいいんだよって言って、このドキュメンタリーの中で、でもあれベロベロでした、ね。ベロベロです。本当申し訳ございません。酔っ払ってベロベロだった。そうです。あれは最後。だからバーって歌った後にカーってこう、なんか、水を飲んでると思ってたら、全部お酒なんですね、あれ。そうです、そうです。ね、あのステージで。一曲歌ったら、ガーって。だって水はね、あんなに飲めません。お酒だから飲めるんですよ。なるほど。そうです。すごかったよ。なるほどね。だから水は単なるおしっこになるけど、酒はいろんなものになるんですよ。その感じがあるんですよ。なるほどね。笑いにもなるし、涙にもなるし。そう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 。まあ、言葉にすると、いまいちになるんですけども、いろんなものになるんですよ。ラジオネーム、魔王。好きなお笑い芸人さんいますか？います。私、めちゃイケによく出てらっしゃる、江頭さん。江頭さん。江頭。うわ、大ファンですよ。なんかちょっと、ほんまですか？あのね、テレビにはまらない感じ。収まらない感じ。収まらないですね。フリートークがダメな感じ。ね。急に素になったりするじゃないですか。そうなん、真面目なんですよ。真面目なんですよ。はい。だから、いつも、まあ、こんなん言うたら営業妨害になりますけど、いろいろやったときすいませんでしたとか、ちゃんと迷って言ったかなとか、そういうの言う人なんですよ。ちょっと気にするタイプなんですよね。すごいんですよ、だから。ああいう人が生きてるのがおかしくて。はい、笑っていいとこは、橋田須賀子さんの頭噛んで出入り禁止になったんですよ。橋田須賀子先生。あとこれ、私はね、ほんと感動するのは、トルコ行って、ほら、肛門に花火挟んで、ね。ありましたね。で、捕まってるでしょ。で、日本でも、バイアグラ、はい、ね、はいはいはい。それ以上飲んじゃいけないのを飲んで、救急車で運ばれてるでしょ。はいはい、なんて素敵な人なんだろうと思ってね。めっちゃ江頭さんの情報してる。すごいですよね。いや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 。だって私ね、ある、テレビ局で私の、番組、やってくれたとき、はい、ゲスト誰呼びますかって言ったとき、一番先に江頭さんをお願いしたいと。そしたら江頭さんはもうとっくに前の誰かの、こう、ミュージシャンのあれでゲストで出てらしたんですよ。私は出て、どんな、喧嘩なってもいいと思ったの。それはそれで面白いじゃないかと思ってね。そう。いや、つまりね、話すことないんですよ、こっちは。単なるファンだから。あの件についてとかないわけですよ、こっちは。そうですよね。トルコで花火
さんだ感じとか聞いてみたいとかね、うん、はい、その程度なんですよ。バイアグラ飲んだらどうなったかとか ね、立つ前に倒れたのか立ってから倒れたのかとかね、いろいろ聞きたかったの。その程度なの、ファンとしてね。ファンとして、でも、本当にお好きなんですね。じゃあ映画さん、いやあのだってあのテレビのインチにはまらないじゃないですか。はみ出してるじゃないですか。はみ出してるんですよね。思いっきり素人もあるじゃないですか、彼の中に。あれはすごい。で、誰とも噛み合わないでしょ。そうですね。そうですね。八木さんとか岡村さんいじってらっしゃるけども、もう彼がね、真剣なのは、飛び切りの時だけでしょ。飛び切り。飛び切りやってるじゃないですか。ヒッププッシュ。そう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 。すごいですよ、ほんまに。わ、ほんとよくね、見てはるんですね。いやいやいや。なんか面白いですよ。お笑いは好きなんですよ、私。スポーツか、ニュースか、お笑いしかテレビは見ないんですよ。そうですか。あとほら、KD 忙しいもんだから、ドラマとかそういうのは見ないんですよ。金八先生に出ることになったのはなんでなんですか？あれはね、去年私の競輪の師匠が亡くなって脚本家なんですが、はい、お通夜に行ったら、書いてらした、脚本書いてらした、はい、有名な方とお会いして、はいはいはい、実は息子さんが、彼女の息子さんが、はい、私のレコードをずっと聞いてたらしいんです、それで出てもらったっていうのを初めて分かりました。私はその時、まあ、何回もくどいですけど、ギャラに釣られて出ただけでね。ギャラに、絶対楽器しますよね。そうです。なるほど。てっきり武田鉄矢さんが。いやいや、全然違います。違います。違います。全然。武田さんは私を嫌いだと思います。そんなことないですよ、武田さんはまだ売れる前、私、武田さんの会員隊の前座やってたんですよ、私。何回か。で武田さんご存知なんですね、と思ってます。向こうも知ってて、ちょっと、まあ、彼が紅白出た後、新幹線でばったり会いまして、はいはいはい、で、こう、私、たまたま絵本出して、絵本あげたりしましたけど、はいはい、その後かな、なんかテレビで私のこと、ちょっとね、なんか胸をかきむしる感じでね、なんか青筋立てて歌ってる男だよ、とかって言って、ほんと悪口いいんじゃねえかよ、感じです。すいません、面白い。そうですか。いろんな歴史がね、やっぱありますよね。先輩ですので、この程度で。そうか、面白い。じゃあラスト、こんなん行きましょう。新潟県ペンネームウルフ。友川さんの生歌ぜひ聞きたいです。これはもうみんな待ってると思います。今日ばかりは本当に、ね、友川さん、はい、お願い聞いていただけますか。いや、もちろんですよ。もう昨日からキムチは作ってありますので。あんまし か, か今日も昼はお酒を飲んで気合い入れております。今は飲んでおりませんけど、昼の酒がまだ残ってるわけで。今日飲んでるじゃないですか。いや、飲んでません。夜はね、夜はね、お昼のやつがいい。お昼チラッと、お昼ちょっと、ちなみに何飲まれたんですか。お昼はちょっとウイスキーのロックをちょっと軽くね。結構ね、がっつり。いや、そしたらもうバンバーンって起こされちゃってね。まあまあ、この番組、まあ生ですからちょっとあれですけども、警察が来て、ちょうど私が住んでるところが、オウムの高橋克也容疑者が住んでた場所なんですよ。幸いです。近いんですか？近い。すごい近いんです。驚いちゃって、2回今日起こされました、警察に。すごい。2回来ました。何か、いや知らないかと。いや、まあ、ローラー作戦やってるんだ。ああ、なるほど。だからね、昨日の段階でニュースで出たのが、川崎市の、東口にタクシーで最初は降りたっていうことが、変更になって、西口で降りたことになったでしょ。私、西口に住んでるんですよ。あんまり、どこに住んでるかとか言わない方がいいんじゃないですか。いやいやいや、別にもう普段はこう、全然。僕らだ、すごい今日、すごい情報も持ってきた。だからちょっとドラマチックな日々を今日。いや、ほんまですよね。いろんな情報ありがとうございます。とんでもございません、とんでもございません。はい。さあ来ました。いよいよ、ちょっとね、スタジオも照明落としまして。照明も落とし、これも今、すごい色めき立ってると思いますよ、うん、フジテレビのレッドカーペットの総合演出の方も今日楽しみにしてましたし、ああ言ってましたね、はい、そして森三中の黒沢、はい、今日ですよね、お母さん今日ですよねってすごいね、何度も言うてましたから、ちょっとね皆さん録音教えてくださいね、今日はこれもすごいですよ、本当にこれは残していきましょうね、はい、さあ友川さん準備よろしいでしょうか。はいはい、それでは紹介させていただきます。友川和樹さんで生きてるって言ってみろです。お願いします、どうぞ。
すいません。もう足ドーンって、足ドーン、椅子ももうガッタガッタで、いやすごい体力使われますよねこれ。そうそうそう、そらもう、ええ、うわちょっと圧倒されたわ。でしょ、こんな間近でこれやねん。だからいやすごい、ね、いや俺ほんま YouTube で見たほんまこれぐらいの画面やったけど、もうそれですらすごかったのに、うん、このなんていうの、スターウォーズが始まったみたいなさ、うん、なんていうの、すごかったでしょ。だからこれライブで客席の一番前の人より前なんですよ僕ら。そうやね、すごい近くで見てるんですよ。そりゃね、この前で唐揚げ食えんのかっていう話です。よう食ったなその人。そんな殴ってやるよ。食われへんって今の見て。いやおかしいよそんなん食えるなんて。これやっぱ最近はあれですか、このライブとかでこの生きてるって言ってみろっていうのは歌、これはね結構歌ってますけどね。これはね、いやもうすごい元気切れることあるって言ってたけども、すごいですねやっぱり。切れてもおかしくなかったですよ。そうそうそう、今日もね、ええ、響きましたよ。すごいな。いやもう一曲ねできたら、まあかなりねちょっと、いやいや全然いいですよ。大丈夫ですか、大丈夫大丈夫。やった、ちょっとやっぱりね、トド、トドを殺すな、うん、今はもうトドかわいそうとは思ってないですけど。そうですよ、そうですよ、ぜひこれみんな楽しみにしてるんで。40年前の、はい、作られた歌ですよ。入り口だけちょっと僕やらせて。あ、そうですね、そうですよ、ろしいですか。と思って練習してたもんですから。あそこ今ステージでは歌って言ってませんので。あ、ほんまですか。あ、そうですか、よかった。じゃあそこだけ僕ちょっと言わさせていただきます。はい、よろしいでしょうか。岡村さんいいですよ。はい、お願いします。かわいそうなトムとかわいそうな人間に歌います。
何度殺したかと注意深くテレビを書き付けた。男は自分の身長より高く顔を上げない。虎の顔はコンクリート色になるな。夢は夢のまた夢夢夢だな。トドを殺すな、トドを殺すな。俺たちみんなトドだぜ。おい別なよ、おい別なよ、おいおい俺を撃つなよ。いやーすごかった、すごいなー。いやーこれほんまにやっぱ違うね、生は違う、迫力がある、すごかった、ほんとに、はい、すごかったなー。いやー飽きませんねほんまにこれはもうあかん、こんな目の当たりにしたら、うん、もうちょっとあれやわ、持っていかれた感じします。なんかいやいや、一つあの競輪場に小池栄子というよろしくお願いします。いやよかったな、いや素晴らしかった、素晴らしい、本当に友川さんすごい反響ですよ。あどうもありがとうございます。ペンネーム ABC 信行、すごかったです。声だけでなくギターからも魂が伝わってきました。そうでしょう、それ、ペンネームダッチロール、友川さんの生歌感動しました。友川さんの魂の叫びラジオを通して伝わってきました。ありがとうございました。あどうもこちらこそありがとうございます。本当にもうすごかったとしかもう言いようがないですね。本当すごいですね。これをライブで2時間やられるっていう、すごいね、こういうこと。ペンネーム二十歳の用心、友川さんの生きてるって言ってみろは録音と生放送で全く違いますねと。そう、同じように歌えないんです、一回一回違うんですね、ギターも生のやっぱりグッサンのが、グッサンのが基本です。そんなことないです。一番オーソドックスな、あの拾ってきたんじゃないですか。アナログラジオからここまでの迫力が出たのは初めてでした。いやほんま迫力があった。いやーよかった、本当に素晴らしいですね、うん、さあそしてあと友川さん、友川さんグッズが、そうなんかスタッフがいろいろ考えてくれて、うわ、これ、もらってもいい、トドを殺すなのやつ、 T シャツが たくさんあるんですね。いいなんか T シャツもなんか生きてるって言ってみろ、 T シャツちょっと待って、サイズ、あサイズも SM、 S もらおう、 L あるわ、トドを殺すな T シャツ、リスナーにこれ、リスナーにもね、リスナーにね、あとトドを殺すな T シャツもあります。どっちにしようかな、 SML3 枚ずつかな、はい、ありますんで、トドを殺すなんでしょう、いやリスナーに言ってるから今自分のを確保してすごいな、絵もいただいて、あとこの絵は友川さん、いや何を描かれて、いやいや、なんか人物描いてるんだけど、人ですね、そうですそうです、帽子かぶってるんですかこれ、そうですね、これも、これは僕らに、3枚ありますね、いやどうでもいいですよ、欲しい人がいれば、あとこれもでしょ、これ映画、映画と歌詞集ですね、 DVD3 枚と歌詞集3枚ということで、はい、たくさんいただきましてグッズありがとうございます。いやとんでもございません。これあのドキュメンタリーのやつは入ってないやつですか、ツアーが入ってるわけ、ツアー入ってますね、そう外国行った時のツアーが入ってます。すごい、ほわかい時ですね、そうですそうです、いやすごいね、すごい絵のもらった、ありがとうございます。いやとんでもございません、はい、いやすごかった本当に。これあれですか、近々どっかでライブあったりするんですか。そうですね、東京もあるし、あと仙台の登米っていうところでもやりますね。そうですか、毎年やってるところもあるし、東京でも月2本ぐらいかな、あ
地方行ったりいろいろやってます。こうキンキンで一番こうライブ行きたいってなったら、あと8あれ7月7月あと8月も東京でやって、8月その仙台止めですね。病院みたいなところでやります。病院でやられる、そうまともな人もまあ患者になって帰るみたいな、そういう感じのコンサートです。楽しいね。いや俺ホームページ見た皆さんね、詳しいことを分かりますんでね、ぜひご覧ください。いやすごかったな。さあちょっとまとめますと、グッズを、生きてるって言ってみる T シャツ、トドを殺すな T シャツ、SML かを書いて皆さんどんどん来てくださいね、はい、あと DVD もあの後ほどね発表するキーワード書いてメールで送ってください。はい、歌集もありますんで。あこれあるドキュメンタリーのやつもあるよ。それはその DVD なんですよ。あ映画の、あ映画の DVD、 映画の方、ええ、これ見たんすごいですね。いやよかったほんまに、変わったねこれで。そうね、 J-POP シーン全部入れ替わったね。J-POP とはちょっとね違うと思いますけども、変わったわ。本当感動いたしました。いやとんでもございません。本当ありがとうございました。はい、また機会ありましたら、はい、どうもぜひ、はい、お願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。最後に、ね、失礼します。友川さんの曲を聴きながらお別れしたいと思います。友川和樹さんで夢のラップもらいっちょ。ああごめんなさい失礼しました。夢のラップもういっちょ。はい、さ あ、 あ感想メールがたくさん、はい、やっぱりインパクトありましたよね。でしょうね多分、はい、今日初めて聞いたある人もひっくり返ったんちゃいますか。うん、衝撃受けたと思いますよ。これはペンネームないですね。友川さんの登場時の緊張感は内々のオールナイト史上最大じゃないでしょうか。岡村さんが殴られなくて安心しました。本当にいい人でよかった。よかったですね。お笑いにも理解あって、いやこの、 あのスタジオ入ってくるスピードがちょっと早かったから、うわ怒ってるかなと思うぐらい早かったのよ。スーッて来やったから、そうやなあっと思ったけど、うん、よかった、うん、いい人で本当よかった。和歌山県ペンネームらっきょうラーメン、友川さんめっちゃ面白い、最高です。名言が生まれまくっている、大好きです。そりゃそうでしょう。いいですね。これ行こうかな。奈良県ポイズンな気持ち、歌っている姿しか知らなかったのでこんなに物腰柔らかい方だとは思っていませんでした。少し愛おしくそして可愛くも思えました。でもあの喋ってある時と歌歌ってある時って全然違うからね、迫力が全然違う。やっぱりって入りはんのよね。なんかすごいでっかくなるのよ急に。うん、友川さんがグワッと、うん、すごかった。すごいね。ペンネームいい久保、ナイナイさんの大ファンですが友川さんの大ファンになりました。すごいね。これからも友川さんの歌をたくさん聴きたいと思います。完全に食われた。素晴らしいね。なんかもうレイプされた後みたいな。いや ほんま放心状態ですね。いやほんまそうだね。ちょっとね、あれやっぱり間近で聞くと、まあ、そして見るともう圧倒されんのよやっぱり、うん、圧倒的な力があるのよ。そうね、だからやと思うほんまに。うーん、今からギター練習しても無理やろな。いやー無理でしょ。抑えられへんのよこうコードが。昔から何回もチャレンジしたけど、うーん無理やな。またね歌詞見ながら歌いながらですからね。そうやで、すごかった。いつかちょっと友川さんにこのナインティナインのテーマ曲をねちょっと作ってもらいたいよね。魂の入ったやつね。うん、ちょっとなんか、うん、あのなんか作ってほしいなと思ったね。まあなんやろ、もう俺の中でラジオ終わってるけどね。もう言おうかわーわー言うとりますけど、もう30分残してなんかもうあれなんか今日のスペシャルウィーク終わっていくなっていうぐらいの気持ちになったよ。いやすごいよほんまに。熱い放送ですよね。もう下降りたらトドいっぱいおるんちゃうかな。集まってきてんちゃうかな。うん、と思うぐらいなんか迫力あったな。すごかった。ああよかったほんまに。はい、友川さんありがとうございました。いやありがとうございました本当に。ねとりあえずね、でもあのハガキもたくさんいただいてますから、うん、コーナーの方も
行きましょうか。行きましょう。行っときましょう。はい。悪い人の夢。はい。さあ、まずはですね、埼玉県のペンネーム小田智彦からいただきました。はい。夢見ました。悪いネットニュースを見ました。うん、お笑い芸人同士の大型トレードが成立。吉本のナインティナインと人力車の小島、鈴木、高橋、ゆってぃによる2対4の大型トレードが合意に達し、両事務所が14日に発表した。吉本のナインティナイン、岡村と矢部による結成21年目のベテランコンビで、2人とも多数のレギュラー番組を持つが、給料の未払い、スケジュール管理の不備など、事務所に対する不満をたびたび口にしていたことが今回の放出理由となった。今回のトレード成立を受け、岡村はこれでギャラも休日も増える、おぎやはぎとナイナイのツートップで人力車を支えていきたいと意気込みを語った。一方、人力車の小島、鈴木、高橋はそれぞれアンジャッシュ、ドランクドラゴン、キングオブコメディというコンビを組んでいるものの、相方との扱いの違いに不満を感じ、事務所側へトレードの要請をしたようだ。唯一のピン芸人ユッティは事務所を通じ、吉本さんにプッシュしてもらって R1 を取りたい、もう一度若ちこんブームを巻き起こしたいと野望を語った。人力車か。でもギャラは結構もらえるかもな。まあギャラはもらえる可能性あるよ、人力車はね。一か八か差し上げておきましょう、はい、和歌山県ペンネームヒロケンからいただきました。今見ました。ドラマ GTO が新しいキャストでリメイクされていました。14年ぶりにリメイクされるドラマ GTO、 今回主役の鬼塚、英吉役を演じますアキラさんに登場していただきましょう。それではアキラさん、お願いします。どうも、今回鬼塚英吉役をさせていただきます、アキラこと前田アキラです。最初 GTO がリメイクされると お話をいただき、前回の反町よりも激しく熱意のある教育をしようと決意いたしました。生意気な生徒には遠慮なく鉄拳制裁をします。回りくどい教育はしません。生意気な生徒はボコボコにします。そして一部ニュースで体育教室の袋田役に杉ちゃんという話もありましたが、本当にできるんか、できんにやったらボコボコにするぞと脅かしたところ、出演 NG の連絡がありました。杉ちゃんにはアマチュアが出直してこいと言ってやりました。その他に生徒役には高坂剛、坂田渉、今回から新キャラとして海外からの留学生にヒョードル、ノゲイラなどが出演し、活気のある2年リングス組になっております。主題歌も前回の反町隆史自身が歌ったポイズンに負けないよう、今回 GTO の主題歌はキャプチュードで勝負します。ちなみに前回亀島役のオファーがあったにもかかわらず断った加藤浩次には今回一切どの役にもオファー出しておりません。それでは7月から放送される GTO 楽しみにしておいてください。すごいな、ほんまに怖なってきたな。それは杉ちゃん倒れたでしょ。ナイス、おかしかったやろな。これこの間フジテレビで会うて、たまたま杉ちゃんに、うん、ほんで杉ちゃんに「うお杉ちゃんだぜ」って言ったら「うん、ございます」。どうした杉ちゃん、全然ワイルドじゃないぜ。うん、はい、声がちっちゃいぜって言って言った。はい、あ、倒れんなと思った。忙しすぎて、もうその、もう嫌になってんねん。何やったって。仕事以外で言いたくないわけよ。こっちはもうスギちゃん見つけて、スギちゃんだぜって言ってる。一切だぜって返してくれ。あるねんな、そういうのな。まあ、あの点滴打ってね、元気になったって言うてあったから。まだ頑張ってほしいですけども。やべんさしあげておきましょう、はい。和歌山県ペンネームヒロケンからいただきました。夢見ました。行列のできる法律相談所で最強の弁護士軍団がいろんなことについて見解を求められていました。それでは浮気をしたら旦那から慰謝料を取ることができるのでしょうか。最強の弁護士軍団の見解は。それでは、無許可でネット上に自分の写真を掲載した友人から慰謝料を取ることができるのでしょうか。最強の弁護士軍団の見解は。それでは、再婚相手の子供からお父さんと呼んでもらうためには、最強の弁護士軍団の見解は。それでは、父の日にもらって嬉しいプレゼントといえば、最強の弁護士軍団の見解は。それでは、今年の夏、人気のポロシャツの色は。最強の弁護士軍団の見解は。そんな弁護士に聞いたい。しょうがない、困るわな。一か八か差し上げておきましょう。陰謀号もね、よかったですね。今日は以上です。矢部宏樹のドリチンクラブ、ドリチンドリチン、はい。千葉県ペンネーム、スパンツ太郎。なぜ世の中の女性は、面白い人がいい、面白い人と結婚したいと言ってるのに、ナイナイオールナイトのハガキ職人さんには独身が多いんでしょうか。
自分が知っているハガキ職人さんたちは超面白いネタを考えている人たちばかりなのに 90% 以上独身な気がします。もしよろしければメルヘンさん顔面さんの意見も聞かせてください。PS 飲み会でハガキ職人をバカ女にバカにされて酔った勢いでこんなハガキを書いて申し訳ありません、うん、そうな、そうか、まあ、そもそも面白い人がいいとか言うてんの嘘やからな。まあまあね、そんなもん、なんもイコールじゃないのよね。フェイスや、フェイス、あんな嘘で言うてんねんから、そんなもん、それはそれが一番やもんね。男も女もね、フェイスが一番に決まってね、優しい人がいいとかそんなもう嘘、フェイス、うん、フェイス大事、うん、なんか顔面顔面狂気だもんだって、無理、そりゃメロヘンも独身やもんな、無理無理無理、うん、だからこれ面白いことをこう活字で書いてこれる人と面白いことを表現する人とまだこれ別やからね、うん、これまた言うてみたら、まあ、そうやな、面白いこと考えれる人はいるけど、うん、まだそれを表現するときに表現が下手くそやったり、表現するのはうまいけど面白い発想がなかったりとか、うん、だからもうどっちがどっちか分かれへん、結局ベースやん結局男前がモテんねん、面白い人と楽しい人を一緒にしてるかもね、フェイスマドンナ、はい、ライブで乳首出したってさ、出てたよね、乳首出したってさ、ナイティナインのオールナイトニッポン、なんで出したのナイティナインのオールナイトニッポン、この番組はアルパインブルボン以上各社の協賛で東京有楽町日本放送をキーステーションに全国36局ネットでお送りしました。はい、点取り採用者東京都ペンネームゴミを拾う、山形県ペンネームまっさらな気持ち、横浜市ペンネーム天王山、仙南市ペンネームいもっち、4名にナイナイバッジを差し上げます。はい、さあエンディングは友川和樹さんの生歌メドレーで生きてるって言ってみろと、今日歌ったやつ、トドを殺すな、早くも早くもこれ、いやすごかったな、ほんまに、ね、さあそしてそうですね、番組の最後にキーワードを発表すると言ってましたんで、はい、ねえ哲子さんのお土産と友川和樹さんのグッズ、キーワードでは岡村さんお願いいたします。トドを殺すな、トドを殺すな、これだけ見てトドだね、もうちょい短くしろここまでですマジですか、はい、ここまでこ、あの3つかけてこそですこれは、はいはい、それでないとあの当選とされませんので、うん、はい、お願いしますね、かわいそうなトンドンと人間に歌うの、それ今のは、今のは関係ない、いや関係ない、言いたかったから言ってしまったっていう、ね、惑わされないようにね気をつけてください、はい。